キノコをもぐもぐと食べる野ネズミ。ところが思わぬ行動に。穴の中から出てきたのは虫。気づいた野ネズミはナイスキャッチ。でもスローでもう一度見ると、虫はジャンプ。残念。失敗と思ったら葉っぱにいた虫を捕まえた。ラッキー。よかったね。野ネズミは木の実や種以外にも昆虫、ゴキブリも食べるらしいです。意外な生態を知ることができました。